ニュースポストセブンです。体調が心配されています。夕方の帯番組イットで MC を務める宮地真奈美アナが8月10日から15日まで異例の休養を取りました。夏休みとの告知もありませんでした。フジテレビ関係者は、フジではアナウンサーのダンス部スプラッシュが結成され、冒険王の舞台でダンスを披露しています。番組出演の合間にダンスの練習もしなきゃいけないし、何よりこの猛暑、屋外ステージでの活動は体力的にしんどいはずですとコメント。フジテレビ広報部に聞くと、宮地アナの休みに関して理由についてはお答えしておりませんとのことでした。ニュースポストセブン。